ために自宅を売るというのはおかしいんですね。制度創設時には想定されていなかった一般家庭まで課税対象が広がっていると認識しますが、これが一般家庭と言えるかどうかとまで波及しているのかどうかというところは、評価分かれるところだと思います。税収84兆円、財務省が発表した今年度の税収は6年連続で過去最高を更新しました。前年より約9兆円も増えています。それでも国民からはまだ税金を取り続ける。家を買えば固定資産税、働けば所得税、買い物をすれば消費税、そして親が亡くなれば相続税。本来富裕層への課税として始まった制度が今では普通の家庭にまで広がっています。相続税を払うために自宅を売る。先祖代々の土地や中小企業を手放す。その結果、日本の資産が海外資本へ渡る可能性まで指摘されました。しかし財務省の答弁はお決まりの実態は把握していない、検証は難しいというものでした。過去最高税収の時代に本当に今の税制はこのままでいいのでしょうか。国会で塩入さやか議員がその矛盾を厳しく追及しました。続いて相続税について伺いたいと思います。相続税、もともと明治38年日露戦争の戦費調達を背景に創設された税であります。しかしながら戦時の臨時税ではなく恒久税として制度化されました。その後、戦後の民法改正や税制改革を経て、現在では資産再配分や、格差固定化防止を目的とする税と説明されております。しかし導入時の背景が戦費調達であったこと、そして今日では地価や住宅価格の上昇により、必ずしも富裕層だけではなく、都市部に住宅を所有するごくごく一般的な世帯にもですね、負担が及んでいるということは、改めて検証が必要なことだと考えます。現在、東京都23区の新築マンション平均価格は1億3613万円、中央値でも1億円を超えて地価上昇も続いております。また平成25年改正では基礎控除額が5000万円から5000万円プラス1000万円かける法定相続人から3000万円プラス600万円かける法定相続人へと大幅に引き下げられました。その結果、相続税申告数はですね、改正前の約5万件から近年は16万件を超えております。課税割合も 4% 台から 10% 台へと倍増しております。これは制度創設時には想定されていなかった一般家庭まで課税対象が広がっていると認識しますが、前立大臣に伺いたい、副大臣に伺いたいと思います。政府は相続税の役割を現在どのように認識されているのでしょうか。また現在の課税対象は制度創設時の想定と比べて拡大しすぎているという認識はありますでしょうか。伺います。前立財務副大臣。お答えいたします。まず役割についてでございますが、相続税は累進税率の適用により、富の集中の抑制を図ることに加え、資産の再分配を通じて格差の固定化を防止するなど、税制全体の中で重要な役割を果たしていると考えております。ご指摘のですね、平成25年度税制改正におきましては、資産の再分配機能の回復を図る観点から、基礎控除の引き下げや最高税率の引き上げを行ったところでございますが、これらの見直しにより、負担増が想定される都市部の土地保有者の負担調整の観点から、居住用の宅地等につきまして、課税価格を 80% 減額する小規模宅地等の特例の拡充等も同時に行わせていただいたところでございます。この相続税の申告状況について、令和6年の実績を申し上げれば、死亡者数約160万人のうち、実際に課税対象となっているのは約 16.7 万件、ご指摘の約1割ということで、これが一般家庭と言えるかどうかと、まで波及しているのかどうかというところは、評価分かれるところだと思いますけれども、平成25年度税制改正以前と比較して増加していることは事実でございます。この相続税の在り方については、これらの件数や割合のみで考えるのではなく、税制全体の中で再分配機能をどの程度発揮させるべきかといった視点も踏まえつつですね、考えていくべき課題であると考えております。衆議院。
お答えいただきありがとうございます。160万件のうちの 16.7 万件が多いか少ないかというのは、私は多いと感じました。で、そもそもその相続税を払うために自宅を売るっていうのはおかしいんですね。そういう税制はやっぱり課税対象がいわゆる生活基盤にかかってきてしまうという意味において、富裕層課税とは言えなくなってきている現状があるということはしっかり認識していただきたいと思います。ぜひ相続税の本来の役割と現在の実態との乖離について、検証していただきたいというふうに考えます。次に相続税と日本資産の海外流出について伺いたいと思います。相続税納付のため、不動産や未上場株式を短期間で売却せざるを得ない事例が各地で発生しております。特に地方では先祖代々の土地、老舗の旅館、伝統工芸事業、農地、山林、こうしたものが売却対象となっております。先般の財政金融委員会でも相続税の国際比較について取り上げたんですけれども、日本は課税対象の広さや控除額の小ささが特徴的だと考えます。一方で中国、シンガポール、香港など相続税そのものが存在しない国や地域も多くございます。で、こうした国の投資家はですね、納税資金を準備する必要がないので、日本人が相続税納付のために売却を急ぐ局面において、資金的にも時間的にも有利な立場に立つことになります。日本人が先祖代々守ってきた土地や企業を相続税の納税資金を確保するために売却せざるを得ない。その一方で相続税のない国、地域の投資家がそれを買い取っていくという構造があるとすればですね、これは単なる税制の問題ではなく、国土、地域経済、産業基盤、さらには経済安全保障の問題かと思います。そこで前立副大臣に伺います。政府は相続税が日本人による資産保有を困難にし、日本の土地や企業の所有権が海外資本へ移転する一因となっている可能性について検証したことがあるのでしょうか。また、相続税を買収防衛政策の観点から見直すお考えはございますでしょうか。まずですね、委員、相続税が以前と比べて非常に負担が重くなっているんじゃないかといったようなご指摘持たれているというふうに私は思っておりますけれども、実際問題としてですね、例えば平成25年の税制改正の時ではですね、被相続人1人当たりの相続税額ですと、平均で2472万で、直近ですと1949万円ということで、平均的な負担額としては下がっているということはですね、ちょっとご理解いただきたいということでですね、その上で、今回のこの質問の答弁でございますけれども、土地については、居住または事業の継続への配慮という政策目的のもと、居住や事業用の宅地について先ほども申し上げましたが、課税価格を 80% 減額する小規模宅地等の特例が措置されております。また、中小企業の非上場株式につきましても、事業承継税制の特例措置として、令和9年12月末までに行われた相続贈与時の税負担を実質ゼロとする措置も講じられております。これらの措置によっても、相続税の納付が困難であるとして、不動産や非上場株式の売却を余儀なくされ、外国資本に移転しているとのご指摘につきましては、こちらとしては具体的に承知をしているわけではございませんですけれども、国内資産の外国資本への移転については、さまざまな要因があると考えられることからですね、相続税がこうした移転にどの程度寄与しているかを検証することはなかなか難しいと考えております。なお、相続税について買収防衛策の観点から見直しを行うべきといったご指摘だと思いますけれども、相続税の資産の再分配機能や不動産や非上場株式を保有していない納税者との課税の公平性の観点も踏まえ、慎重に検討していく必要があると考えております。ありがとうございます。負担額がその平均で以前よりも減っているというお答えでしたけれども、その徴収のその総額自体は増えているのではないかという疑問もございますし、それ幅広く取っているだけというふうにも受け取れるわけです。で、負担されるその
方々のその実態の暮らしを見てですね、やはり税額応納負担ですから、そういった意味ですでにもういろんなものを支払った上で残った相続分に対してさらに課税するという二重課税という指摘もございます。そういった部分も含めてですね、再検証が必要な税制ではないかと思います。そしてその結果ですね、海外資本への所有移転という関係については特にお調べになってないとは思うんですけれども、調べるの非常に難しいということは認識しておりますけれども、そういった問題があるということはぜひ注目して今後注視していただけたらと思っております。次に、事業承継税制の実効性について伺います。政府は企業、個人事業主の双方に対して事業承継税制を設けておりますが、現場からは認定支援機関との手続き、それから継続要件、毎年の報告義務など、制度が複雑で利用しにくいという声が上がっております。また企業についてはですね、自社株にかかる相続税、贈与税の納税猶予制度が設けられていますが、制度利用には一定の要件があり、承継後も継続的な管理が必要となります。そのため将来的な M&A や組織再編を検討している企業では、制度利用を慎重に判断するケースも少なくありません。でそういった面においてですね、特に問題視したいのはですね、非上場株式の評価なんですね。非上場株式は市場で自由に看過できる資産ではありません。しかし政府は、類似業種批准方式や純資産価格方式によって高額な評価額を算定し、相続税を課しています。現金化できない資産に対して高額な納税義務を課すことが事業承継や中小企業の存続を阻害しているという声も多くございます。そこで中小企業庁参考人の方に伺います。政府は事業承継税制の利用状況を今どのように認識評価されているのでしょうか。事業承継税制につきましては、中小企業が次の世代に事業をしっかりと承継していくために必要な税制だと考えてございます。本税制につきましては、平成21年度に法人版事業承継税制の一般措置が創設され、その後、高齢化が進む経営者の円滑な世代交代を集中的に進めるため、平成30年から令和9年まで10年間限定で法人版事業承継税制の特例措置が講じられているところでございます。この活用状況につきましては、一般措置の認定件数は年間平均250件程度でございましたが、特例措置の認定件数は年間平均1000件程度と増加しております。この贈与税、相続税の納税猶予制度につきましては、中小企業の事業活動の継続を支えるという制度趣旨に鑑み、経営の承継後も後継者が経営を継続しているかを確認することとなっております。この際、ご指摘のありましたとおり、県や税務署への年次報告などの手続きが煩雑であり、利用しにくいという声が聞かれることも承知しております。このような特例措置が導入されて以降、認定件数の増加が見られる一方で、手続きの煩雑さなどを理由に利用を躊躇される事業者も一定数おられると考えておるところでございまして、本税制も含め、事業承継を進めるにあたり必要な政策の在り方について、しっかり検討をしてまいる所存でございます。特例措置が施されて以降、件数が増えているという意味で一定の効果があることは評価いたします。しかしながらですね、やっぱりそもそも事業承継税制というものを使わざるを得ない状況というのが相続税の問題でもあるわけですね。結局国としてもある程度相続税がかなり事業承継を妨げているという認識があるから、こういう税制が講じられたわけです。だからそういう意味において、やはり相続税そのものの控除額であったりですとか、すべて見直していく必要があるというふうに改めて思いました。その上でさらにですね、相続税負担を背負いきれず買収に至った日本企業のその後に関連してですね、経営管理ビザと外資による日本企業買収について伺います。経営管理ビザは昨年秋の改正以降、3000万円以上の資本金、1名以上の常勤雇用、日本語能力、経営管理経験などを条件として取得できるということです。しかし新規企業よりも既存企業を買収した
方が条件を満たしやすいという指摘もあります。つまり経営難にある日本企業を買収してですね、経営管理ビザを取得し、その後更新し、さらに永住許可取得につなげていくという、こういうルートが利用されている可能性はないのでしょうか。必ずしもその外国人経営者の方たちすべてを否定するわけではございません。しかしながら、経営管理ビザの取得を目的として日本企業を買収する、そういった事例があるということも伺っております。そこで出入国在留管理庁参考人に伺います。経営管理ビザを取得した外国人経営者の事業実態をどのように把握していらっしゃいますでしょうか。お答えいたします。在留資格経営管理の在留審査におきましては、申請人が企業を買収して経営者となった場合、または自ら事業を立ち上げた場合のいずれでありましても、事業活動の状況を確認するため、上場企業と一定の事業規模のある所属機関を除き、決算書類や事業所としての控訴効果の支払い義務の履行状況に関する書類の提出を求めるなど、事業実態の把握に努め、厳格な審査を行っているところでございます。また、事業の実態に疑義がある場合には、可能な限り実態調査を行って実態の把握に努め、厳正に処分することとしております。これらの取り組みに基づき、引き続き適正な在留管理に努めてまいりたいと考えております。適正に実行していただきたいと思うんですけれども、2025年10月の改正後、以前は1700件あった申請がですね、現在70件まで減少しているという報告を受け取っております。大変大きな成果だというふうに感じておりまして、やはり一定のハードルを設けるということは、その外国人経営者の質を担保するという面においてですね、非常に重要だと考えますので、その点改正していただいてよかったというふうに考えております。やはりですね、実際にその企業が継続的に日本に資するような活動をしてくれているかというところはですね、見ていかないといけないと思うんですね。外資系企業による買収後に売上高や従業員の雇用数が5年程度で減少傾向にあるという統計データが経産省のデータでございました。企業の活動実態はあるけれども、企業としては細っている、必ずしも企業価値の向上につながっているとは言い難いという実態もあるようです。特に相続税や事業承継難によって売却を余儀なくされた日本企業が経営管理ビザ取得の受け皿になっているような実態がないか、引き続き検証していただきたいというふうに考えております。次に外国の相続税との比較について、今回、国際比較なんですけれども、相続税そのものが存在していない国、地域も少なくありません。中国、香港、シンガポール、マレーシア、インド、カナダ、オーストラリアなどですね、さまざまな国がそういう相続税が存在しないと。また相続税のある国でもですね、アメリカですと約17億円くらいの基礎控除があったりですとか、ドイツなどは配偶者控除1億円以上となっており、さまざまな特例が設けられていてですね、その負担を軽くしているという国も多数ございます。一方、日本は最高税率 55% で基礎控除、先ほども申し上げました3000万円プラス600万円かける法定相続人と、こういう日本の相続税は諸外国と比べて適用範囲が広すぎたり、税率がそもそも高すぎるのではないかという指摘について、片山財務大臣、どのようにお考えになりますでしょうか。片山大臣。はい、まずその相続制度の在り方、相続税制度の在り方というのは、各国の税体系におけるその位置づけですとか、課税の考え方が異なるので、その課税対象や税率構造とを単純に国際比較してもですね、そう上手にその比較がされるものではないと思いますが、我が国においてはやはり税制全体の中での再分配機能というところでございますので、これがどの程度発揮させるべきかという視点を踏まえて、検討していく課題だというふうに我々は考えております。再分配とか格差是正も非常に大事だとは思うんですけれども、一般の国民がですね、これほど自分の親から遺産を引き継ぐときにですね、苦悩せざるを得ない状況にあるということは、やっぱり税制そのものについて問題があるというふうに考えます。